レトロクロマファクトリーをご視聴いただきありがとうございます。今回の作業は前回ブラストしました部品を組み付けしていきます。確認しながらの作業になります。ここからはミスができないので慎重に組み付けをしていきます。まだまだ気が抜けない作業が続きます。長時間になりますがご視聴よろしくお願いします。これ油。握ってみよう。そうそう。よし、で。にオイルやっていくとよし、ここにしたらいいや。これでもういいよ。ちょっと待って、油をちょっと。ヘッドもつけとく。
大きい方が9期だ。左 R だで左。うん。R が右じゃん。ああ、右か。右だでこっちからの人右だ。中期が大きいやろ。これが中期だろ。こっちが背景ね。こっちが入った。こっちが入った。背景だ。これは中期だで。はい。なんだよ。ゆっくりコンコン。よし。よし。まあこれ取って。
ファンベルトを買わなかった。誰あれ。結構閉まっとったよね。閉まっとったらか、折れそうな感じする。折れ線はこんなもん。こっちは後で俺確認する。大体閉めて。閉めたんか。あ、しまった。あれ入れるの忘れとったもん。何。あ、これか、ここで入れやいいかまだ。素人がいるよね。圧縮ある。やる。ちょっとそれ俺閉めてみるで。よし、OK。これでいいや。これからプッシュロッドの穴の点検をします。穴の方も貫通しますので、そのまま使えそうです。
ちのフライホイールを外さなかっうん、インパクトでバンとついてそっちつけたらつけるとこれさびとるでよ、CRC たっぷりいうかつけなあかんから見たら、た。つけなかった。フライホイールつけたらセルモーターつけて、あとダイナモつけて、ファンベルトつけて、ちょっとマニホールドつけてさ、排気ので、あとマフラーつけんでもエンジンかかるわな。マフラーはつけんでもいいだろあう。マフラーつけんでも、パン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 言うて、まあ、つけてたのがええんだけど、パンパンってそんな音しいんだろう。すぐはパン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 。 2Z ぐらい。だからもっとつくんだねあっちの今のあれをつけへんだねえかさ、ここはここだやらこれに当たれせんで、こう3つつけとけカバーなしのあこの3本とポコンとつけてネジだけ締めてくあ。る、このカバーなしで当たれせんで、でマニホールドつけて吸気のでダイナモつけてセルモーターつけやし運転できる、あとは燃料つけや。ミッションはつけろ。つけんだろう。つけるちょうどいいわ、フライホールに刃が当たるで、ここへあれがつけや、こっち側からつけるやつはいかんけど、こっちからセルモーターつけるやつでミッションつけるんですよ。
今回の動画はここまでにしたいと思います。ようやくエンジンの方も仕上がりが近くなってきました。これで無事異音が治ればいいのですが、まだまだエンジンをかけてみないと何とも言えないところです。次回の動画ではエンジンがかかるかどうかをやっていきたいと思います。今回も長時間にわたり最後までご視聴ありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。次回もご期待。最後に次回の予告を見てお別れにしたいと思います。